chi ho dai tacci io, chi ho no fukuin wa, watastachi ni fukaku made katarimasu. Jesus Cristo ga, ano, ie no naka ni wa, ano, kyokai no naka ni wa, kyodotai no naka ni wa, watastachi ni, hijou ni taisetsu, kihon teki na koto wo, oshiete kudasaru, terasete kudasaru. Watastachi no kokoro no naka ni wa, kono faisaika no shitobito to onnaji youni, ano, itsuwari ga kakurete imasu. Akuma ga watastachi no kokoro ni wa, kihon teki na itsuwari o uete shimatta. Desu node, watastachi wa Jesus Cristo wo shochu tamesou to suru. Tsumari, jibun no tachiba made kuru you ni Jesus Cristo wo hipparu. Kare no kotoba o tsukao to shite imasu. Kaishaku shio to shite imasu. Jibun wo mamoru tame ni wa, jibun no tachiba wo mamoru tame ni wa, aru iwa faisaiha no shitobito to onnaji you ni Jesus Cristo no kotoba wa mo tabun kyokai no kaishaku, Jesus Cristo no kyokai no kaishaku wa arienai de aru to yukoto wo nanka ne ano yuu tame ni, yuu koto ga dekiru tame ni shochu Jesus Cristo no kotoba wo akuma no rei ni michibikarete kaishaku shite shimau. Wakarimasu ka? Kekkon nitsuite, kore wa mo honto ni genzai ookina mondai desu. Kyokai no soto, soshite kyokai no naka ni mo ookina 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 mondai. Shisai tachi mo tokidoki machigao. Sou desu, kyodai tachi yo, tokidoki shikyosan gata mo ano nanka shitobito no yowasa ni makete kanjo teki ni hanaste shimau. Soshite kanjo teki ni fufu o michibite shimau. Jesus Cristo wa hakkiri kataru. Naze ka toyu to shinri ga watastachi o kaihou suru. Shinri wa ningen wo jiyū na mono ni suru to suru. Hanbun shinri, hanbun nanantoka no itsuwari wa ningen wo korosu. Tokidoki watastachi, shinpu de aru watastachi ga sono wana ni ochite shimaimasu. Soshite shitobito ga watastachi no ne chotto ne kitanai kotoba, tsumari shinri de wa nai, kanzen ni itsuwari demo nai, sono ne mechakucha no kotoba, sono bimyou na kotoba o kiite sore ni sasaerarete jikoku ni aite shimau, ochite shimau. Dakara mazu daichi kono kyou no fukuin wa shinpu tachi, watastachi no tame desu. Soshite fufu no tame de fufu to ittara yappari kansetsu ni shinpu no koto sisa no koto mo fukumerarete imasu. Naze shinpu de aru watashi ga mondai ni butsukatte iru, rikon shiyou to shite iru sono fufu no mae ni hakkiri no kotoba, shikkari no kotoba wo, shinri no kotoba wo kataru koto wa dekinai no desu ka? Watashi wa Kristo to no kankei wa yowai, giri giri. Shinri no kotoba wo ienai, yuu koto ga dekinai shinpu wa kanarazu kitto Cristo to shikari musubarete inai, Cristo no koto utagatte imasu,
Cristo の愛を疑っています。Cristo に全てを任せてない。自分の理性の方が大切にする。自分の解釈。社会的な考え方は、なんとか悪くないと思っている神父が、はっきり信者に話すことはできない。だから今日の福音は、まず神父、サーバーたち、そして夫婦、そして若者、みんなのための言葉です。なぜかというと、キリストは、何よりも私たちに言うのは、私を見て、私があなた方を愛しています。私は、御父が初めに考えた人間を完成した。私は本当の人間。私は完全な人間です。私は完全な人間である神の子です。私を見て、イエス・キリストはファリサイ派の人々にそれを言っています。はじめに何を書いてある?聖書には何を書いてある?つまり、はじめに聖書に何書いてある?いや、この規則、この掟だけ。そしてこの掟は、どこに繋がっています?どこから来る?あなた方は、この掟を使って私を殺そうとしています。私たちもそうです。その掟、その言葉を自分の理性で悪魔に、導かれて、悪霊に満たされて、その言葉の解釈をして、そして、奥さん、主人、恋人、兄弟、信者、などを殺そうとする。離婚しようとする。この人は私と合わない。この人は私を苦しませて、私がもう耐えられない。だから離婚する。離婚の仕方は多いです。具体的な離婚と、毎日の離婚。つまり、別の、理想と結婚してしまう。離婚した時には、奥さんか、主人か、両方とも、関数の罪を犯してしまう。私は、もう一つの大きな可能性は何ですか?主人、例えば主人にと、あるいは奥さんにと、のために。具体的な愛人と、付き合うことではなく、やっぱり、ですね、その、自分の奥さんの理想と付き合うことになること。わかりますか?難しいかもわからないけど。私は、この方と結婚しています。けど、この方は、付き合った時と、今もう10年経って、結婚してから10年経って、私が考えた女の人と違っているものとして私に現れます。私が、こういう奥さんになるだろうと思ったので、その希望、その夢に支えられて結婚した。で、奥さんは別の人として私に現れます。ありがとうございます。けど、ほとんどの結婚は感情的なものであるから、互いにうまくいくから、なんか、仲は、すごくいいだから結婚しよう。そして、好きだから、などね。けど、後で、事実が現れると、絶望してしまう。そして、キリスト者ですから離婚しない。離婚するね。離婚する人、キリスト者は多い。けど、別に、これについて今話してない。離婚しない。けど、別の離婚をしてしまう。つまり、他の奥さんを、想像が始まります。もう、こういう風になったらいいんじゃないか。性格はそちらで変わったら、この分が、ちょっと、だから責める。奥さん、あるいは主人を責める。裁く。これは貫通です。離婚と貫通。
どうして？心の中には別の奥さんと付き合う。一体となる。霊的に。そして、事実、の、あの、本当、具体的な奥さんと離婚する。あんまり話したくない。あんまりね、あの、なんか親切しない。大事にしない。自分のことに、なんか入ってしまう。など。もう、ね。本当に、一緒にいる気持ちがない。残る。キスト者ですから、残る。なんとか、ある意味で、悪くない。けど、深いのところでは、もう離婚がありました。そして別の人と、別の理想的な奥さんと付き合うことが、そしてそちらに逃げる。そして、ああ、私はかわいそうとかね。これは私たちの心によくある。しょっちゅうある。でしょ？兄弟たちよ。で、キリストは今日私たちに良い知らせを述べ伝えてくださる。初めに、そうではなかった。その初めて、その初めは大切。初めには神がいる。そして、初めには神が全てを創造して、そして人間を男と女、女性と男性として、彼の姿にかたどって、人間を作った。だから人間の感性は男と女です。だから男は一人に残ってはいけない。彼と、彼に似た助けを作ろうと神様が言ってます。つまり彼に反対することができる女性を作ろう。彼を手伝う。彼を、改心に招くことができる奥さんを作ろう。そしてもちろん主人も奥さんも助けます。真理を語って、そして愛を持って。で、どういうふうにこの、エヴァが作られたんですか？そのアダンの脇腹からちょっと肉取って作った。だから、兄弟たちよ。アダンが寝ていた間に、だから、アダンは、エヴァは好きかどうかとか、もう、このようなものが好きだからお願いします。神様、このような女性、金髪の女性、背が高いとか、それに、かたどって作ってほしいと、何も言わないで、寝てた。で、そのエヴァは、彼の肉の肉。彼と一体、ことができる。そのエヴァだけ。その具体的な奥さんだけ。あなた、主人であるあなたと一体となることはできます。他の女性、他の女の人が、理想的な女、あるいは具体的な女は、あなたと一体とならない。だから、あなたは、もし離婚したら、いろんな形で離婚したら、このあなたの具体的な奥さんと離婚したら、あなたは半分の人間となってしまう。不完全なものとなってしまう。だからあなたが人間にもならない。深い？だから離婚はしてはいけない。ただ起きてだけではなく、離婚をしてはいけないという理由は、あなたが半分の人間になるのはいけない。同じこと。禁じられています。あなたはどうして自殺したい？どうして半分を切り、あなたの半分を切りたい？どうして不完全なものになりたい？いくら離婚していてもあなたが喜ばれない。もっと苦しむだろう。もっと苦しむだろう。繰り返します。具体的ななんか裁判のところの離婚だけではなく、あなたがその理想のあなたの奥さんと付き合ったら、それに想像して、ああ、この女、この女性に結婚したらよかったよ、この奥さんは変わったらうまくいくだろうと、その考えは悪魔の誘惑です。そして、あなたがその誘惑を、に賛成したら、受け入れたら、あなたはすぐ心の中に、あなたの具体的なエヴァ、あなたと一体のできる唯一な女と切る。
なぜかというと、神と切って、そして神の真理と切って、その理想的な、存在してない女と、なんか付き合ってしまう。そしてあなたの希望、あなたの憧れ、あなたの力、すべてはそちらに行っちゃう。だから、あなたの結婚は少しずつ砕かれます。だけど、教会の中では、私たちがいつも、イエス・キリストの十字架を通す。イエス・キリストは十字架の上で、すべての人と和睦します。神と和睦する、そして、人の間に、との間に、平和をもたらした。キリスト。十字架に貼り付けたキリスト。十字架によってみんな和睦されます。だから、教会の中では、私たちはキリストと一体となることができる。だから、私たちは、教会の中では、教会の中では、毎日毎日、その始めに戻ることができる。神のご計画に戻ることができる。その、本当の奥さんとの一体、その一致と、に戻ることができます。もっとふさわしいに言えば、神がキリストを通して、つまり、秘跡を通して、御言葉を通して、共同体の交わりを通して、毎日毎日、その結婚の秘跡を作る。その結婚の秘跡がうまくいくように果たされるためには、恵みを与えます。その恵み。教会たちよ。だから、結婚するためには、教会が必要。でなければ、無理です、教会たちよ。無理。無理。だけど私たちは教会に呼ばれているから、いつもその始めに戻ることができます。少しずつ少しずつ弱くても、無理な状態に入っていても、キリストは全てできる。人間にはできないことは神にはできるだから、その全能の神の力に私たちが参加する。その力は、死と罪より強い力が、その愛の力が私たちに与えられています。十字架に貼り付けられたことに、キリストと共に十字架に貼り付けられたことによって、私たちは奥さんをそのままにすることができる。痛いことができる。だから私たちは完全なものとなる。そして、本当の喜び、本当の平和を保ち、子供を産み、子供に信仰を与え、そして許し合う、そして、喜んで、本当に喜んで、満足して、この人生を送ることができます。どうしてキリストが私たちを満足する。そしてこの満ち溢れている愛で相手を愛することができる。相手が私の唯一な方であるということを、なんか、と、ことをして見られます。良い日を。